それってやっぱり歯車界舐めないよなって思ったりするんですけど部にも入ってない部署に配属されて、あのここ私希望してないんですけど、大手は出る杭が打たれるという雰囲気があります、うん、どうもこんにちは、シンデレリーメンバーの鈴です。リナです。鈴です。ということで今日は大手企業は年功序列で行きたくない裁量権こそ正義と思ってる私たちベンチャー志望の就活生が、元大手のしずさんに大手企業での働き方をいろいろ聞いていこうという企画になっております。よくね、就活生の中で大手かベンチャーかみたいな論争があると思うんですけど、これを見て少しでも参考にしてくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。ちなみにしずさん、はい、あの大企業から大学に転職してると思うんですけど、ファーストキャリアはベンチャー派ですか？いや、絶対大手に入った方がいいと思います。じゃあちょっと今日はあの大手のネガティブイメージをぶつけ替えがあるので、はい、ちょっといろいろ聞いていきたいと思います。お願いします。大手からこのスタートアップ企業に転職してきた話はね、これまでいろんな動画でやってるので、ぜひ過去動画も見てみてください。お願いします。お願いします。ということで早速やっていこう。やっていこう。ぶっちゃけ大手は会社の歯車じゃないのっていう質問です。割と自分がやりたいことをできるイメージがないんですよね。自分のやりたいことっていうよりかは、上司から降ってきた仕事をただだんだんとこなすみたいな感じになっちゃうイメージがあるので、うん、それってやっぱり歯車界舐めないよなって思ったりするんですけどどうなんでしょうか？ベンチャーと比べたら、まあ、多少の歯車感を否めないんですけれども、うんうん、まあ、意外とそんなめちゃくちゃもう歯車としてグリーングでもあるかっていうとそんなこともないかなっていう、うん、具体的に自分がやってた業務としては、私は営業だったんで、入社して1ヶ月ぐらい研修してもらって、もうその後はすぐに自分でアポ取って、お客さんとか行って、で、商談も自分でやってる感じで、最初のうちは上司が一緒に来てくれるけど、もう割と3ヶ月ぐらいから自分で一人で商談してって感じだったし、まあどっちかっていうと、歯車っていうよりは、自分は営業して、上司は一緒についてきてくれて、自分ができないところは上司が補って助けてくれるみたいな。歯車ではなかった。歯車じゃないの？てかさ、歯車感って何？私わかんない。いや、確かに。もう末端の専門性の高すぎることだけやって、うん、まあ、営業とかだと多分違うんですけど、うん、例えばマーケティングとかだったらマーケティングのリサーチだけやるみたいな。あ、なるほどね。それが専門分解すぎて、ね、確かに企業によるかもね。大企業は大企業でも、ね、まあ、職種によりますよね。コンサルとかだったら確かに企業によるかも。企業によりますね、歯車かどうかは、うん、しかも歯車の大きさが大きいか小さいかっていうのを自分がどれだけやりたいかで変わってくるから、うん、ベンチャーでも歯車になる人もいると思うし、大手で歯車じゃない人もいると思うし、自分がどの会社に行っても歯車になるのはまあその会社なんですよ、そうだと思うんだけど、うん、そこまで行くスピード感はちょっとベンチャーに比べれば遅くなる可能性は高い。なるほど。中心になって歯車も回す役に立つ。回すところまではちょっと時間かかるかもしれないですね。確かにそれはかもしれないですね。そうですね。いや、まあやっぱ職種に結局よるんだなと思いますね。歯車よりは自分がその会社で何の業務するかを調べてから決めするのが良いかと思います。うん、確かにスタートアップとかベンチャーでも自分で声上げなかったら、うん、歯車になるしね。結局明確にやりたいことを持たなきゃいけないってことですね。うん、ネガティブイメージ1個目払拭されちゃった。払拭されました。でもさ、やっぱりさ、はい、声を上げてその声が通るか通らないかっていうのはベンチャーの大企業がめっちゃ違うと思って、ベンチャーの大企業もどっちもやりたいことできないと思うけど、割と手を上げやすい環境とかはベンチャーの方が浸透してるんじゃないかなってのは思いますね。自分が就活してると思う、うん、まあそれはそうだと思う。あと手挙げてからのスピード感は絶対ベンチャーの方が早いと思うんですよね。それはもうおっしゃる通りですね。ベンチャーとかさ、入っていた人も10秒後くらいにさ始まることとか結構本当にあるじゃん、うん、それはない、さすがに。だけどやっぱ大手とベンチャー比べると、それ当たり前にベンチャーの方がスピード感は速くて、うん、それはなぜかっていうと、大手の方が巻き込む人数も多いし、使えるお金も大きいから、うん、そこまでの決断をするまでの時間は確かにちょっと時間かかるけど、それをやるっていう意思決定をしてからのスピード感とかインパクトは、もちろん資本がある分速く進むし、うん、大きいことができるのは大手だなっていうふうに思いますね。お金と人数は圧倒的に大手の方が強いですね。うんうん、失敗した時に一気に何千人にリスクが確かにあるので、まあそこまで決めるのに時間がかかるのはちょっと仕方ないかなと思います。でも確実に成功できるとかはあるかもしれないですね。成功率は高い。高そう、うん、まあ、じゃあでかいことをしっかりやりたい人は割と大手いった方がいいって感じですね。そうですね。確かに。ちっちゃくても自己顕示欲満々の自分がやりたいみたいな人はベンチャー向いてる。これね。これ我々が1個目は論破ということで、はい、論破じゃないけど、まあまあまあこういう意見もありますよっていう、はい、はい、
大手のイメージとして、うん、もう社内政治がめちゃくちゃ多くて、うん、つく力さね社内政治力だけみたいなイメージあるんですけど、それぶっちゃけどうなんですか？これは企業によると思うけど、うん、半沢直樹みたいなとこは知らんけど、一般的に見て社内政治はあると思います。大事。大事だけど、社内政治力って、まあ、普通に生きていく上で、どこに行っても大事だと思うけど、その社内で政治するほどの力をつけるためには、10年、20年経ってから政治力が必要なんであって、うん、新卒で入ってすぐとか、まあ、若手7、8年目ぐらいまでで社内政治がどうこうっていうのは、普通にないと思う。その上司に気に入られなかったらやっぱり昇進できないとかってあるじゃないですか、うん、だからこそやっぱり上司に気に入られるために社内整理をしなきゃいけないんじゃないかなって思って、うん、そのためにする力もつけなきゃいけないし、うん、自分の仕事のスキルも上げなきゃいけないし、うん、やることが増えそうだなって気がするんですよ、うん、どう思いますか？社内政治力というよりは結果が出てるから好かれるのは当たり前だし、それとか人に好かれない人はどこに行っても活躍できないと思うから社内政治とかそういう問題ではなく、まあ、人間力を、ね、磨けるといいですねっていう話ですね。社内政治とかではない、どこの企業にも社内政治はある、うん、どこにでもあると思う。ベンチャーでもスタートアップでもあるでしょ。ダイヤリーありますかね。ダイアリーはさ、もうそもそも7人とかしかいないからさ、もう政治をするあれがないけどもう普通に50人とか100人ぐらいのベンチャーになったらあると思う、うん、社内整理したくないからベンチャーに行きたいとかは普通にそういうやつを大体稼ぐみたいな、うんうん、まあ普通に人に好かれるに越したことはないですよね、うん、っていう。それを基準にベンチャーこうって感じ、うん、確かに選ばなくてもいいよって思います。はい、そこは気にしなくて大丈夫です。じゃあこれはステイってこと。ステイ、はい、ステイってこと。ステイ、ステイ。次が、うん、大手の企業ってやっぱり配属ガチャとか、うんうん、あのまあ移動とかもあったりとかして自分の意図しない働き方だったりとか、うん、働く場所とかに行かざるを得ない、やらざるを得ないっていうのがあると思うんですけど、うん、そういうのってどうですか？意図しないキャリアパスになっちゃうんじゃないかなって気になるのもあると思います。私は配属地と希望部署出せちゃう、うん、絶対に東京じゃないと嫌ですって言ってたんですね。で、まあ、東京の本社に配属されて、さすがにそっち聞いてもらったから希望は第5希望まで書いたけど5にも入ってない部署に配属されて、ここ私希望してないんですけどみたいな感じで言ってたんだけど、うん、でもその配属されるのって自分の能力と適性と自分の性格と自分の上司の性格のマッチングとかめっちゃ精密に組まれてるから、まあ、結果的に辞めちゃったけど上司とか会社の部署の人とめっちゃめちゃ仲良かったし、自分と性格が合ってる人が多かったし、全部が通るっていうのは無理だから、まあ、そしたら自分が去るかそこで努力するかしかないけど、まあ、そこをあんま判断基準にするのでいいのかなっていう。まあ、だからやりたいことがめっちゃ明確に決まってる人はベンチャーとかでもうそこにお願いしますって言うけど、まあ少し幅があったりとか、まあ自分の適性をまだ他の人に判断してほしいかもって思ってる人は全然大手企業とかで判断してもらうっていうでもありだね。でもありってことですね。大手企業に行ったらやっぱ1年目は営業とかってほとんどじゃないですか。だからちょっと合わないなと思って自分の思いがければそれでいけないかなって思ってるから、自分がやりたいことが明確に見えてる人はそれができる会社が大きくなろうと小さくなろうとそこに行けるように頑張るのがいい、うん、自分のやりたいことが逆にない人はやっぱり持っていった方がいいんじゃないか、うんうん、絶対持っていった方がいいと思う。適性見てくれました。適性見てくれました。ただまあこれ自分だけど配属地だけは決められない会社多いから、そう、配属地がどうしてもどうしても東京じゃないと嫌っていう人は東京に配属してくれる企業に絞っていった方がいいかなと。私の友達もいました。昨日ストーリーで新潟に決まりました。福岡に決まりました。最悪打つみたいな。新潟と福岡で怒られるから何やりたいとどこで働きたいに関してはベンチャーとか大手とかあんま関係なく、うん、そこの自分の希望が取りやすそうな会社に行くのがいいと思います。その通り、はい、その通りってことで、ステイで、はい、ステイで。最後、大手は出る杭が打たれるという雰囲気があります、うん、あります。あるのでは、あるのあるあるのではないだろうかという仮説のこと。出る杭が打たれる雰囲気があるんじゃないかなという仮説があるんですよ、うん、そこに関してはどう思われますか？出る杭は別に打たれないと思ってます、まあ、そもそも出る杭って何なのかっていう話ではあるけども、え、出る杭とは何ですか？出る杭です。出る杭とはずっと出る釘だと思ってた24年です。おそういうのあるんだよね。出る釘、例えばなんかバイトしてて、うん、バイトに部活してて一人だけめっちゃ意識高い部活の部員じゃないですか、はいはい、ああいうイメージで意識高いってこと。そう夏に言うとそういうこと。でも意識高くても別に打たれないし、はい、意外と今時のおじたちは、はい、そういう若者のこと好きだと思う。あ
は持論ですけどね、はい、頑張ってる方が普通に評価されるし、うん、さっきも話に出たけど社内政治も出る国もそうだけど普通に性格が悪くなければ別に応援されると思う。これは確かに残るんですよマジで。でもさ歌えるレベルで本当に突き抜けてる人はさやめた方が確かにそう打たれた方がいいと思う。そう確かに打たれたら外に出るべきっていうか自分でやり合える。そんな人多分同期200人とかいても1人いない可能性があるぐらいの逸材の人は戦えるかもしれないんですけど、はい、普通にちょっと頑張ってると普通に狙ってるぐらいで戦ってる人いないから、うん、基本的に誰も心配しなくていいかなと思う。自分たちが出る国になるかもなんて調子乗って発言をしなくていいから全く出てなかったし、あーグイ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 刺さってる。あー全然出るかもと思ってた。全然大丈夫全然出なかった。全然大丈夫。世の中すごい人いっぱいいるから。そりゃそうだ、本当にそうだ。シンさん大手が絶対いいって言ってるじゃないですか。その理由は何なんですか。理由は自信持てるし、はい、自分もスタートアップ入りたいって言ってて周りに止められて結構マイナビに行って結局入っちゃってるけど、はい、普通に新卒で入るのめちゃ簡単とか言ったら怒られるかもしれないけど。それ怒られますか。いやでも、はい、この社会で生きていく難しさと比べたらちょっと就活頑張っていい会社に入るので、うん、そこまで難しいことじゃないと思うね。いきなり起業するとかって言われたら、はい、だったら絶対大手に行ってこの人、まあ、大手に普通に入った人なんだなっていう肩書きをいただいて、で自分は大手に入っても、まあ、普通に働けるくらいには仕事できるなっていう自信も得た上で、最悪ベンチャーでうまくいかなかったとしてももう一回戻れるかどうか分かんないけど、まあ、多分戻れる、うんまあ、それなりにちゃんと頑張ってやりきってか失敗とかしたら戻れるから、だったら、まあ、普通に大手に行った方がいいと思います。じゃあリスクヘッジもできて、うん、かつちゃんと育ててもらえるから自分の自信もつけることができるっていうところの2点がでかいと思います。はい、まあ、いろいろ言ってきたんですけど、まあ、結局大手とかベンチャーとかっていうのはいろいろあるんですけど、自分にとっての正解はくくりの中ではなく人それぞれあると思うので、しっかり自己分析していろんな企業を見て就活を頑張って、でその結果ここがいいなってところで覚悟を決めていけば失敗してもどうにかなるし、まあ、うまくいったらラッキーだしっていうぐらいの感じで頑張っていただくのが良いのかなと思います。はい、就活本気で取り組みます。はい、そう、就活いやそう、うん、マジ頑張ってるけどね。はい、まあ、ある程度終わった身でもちゃんとなんかそこが本当にいいのかは問い続けなきゃいけないなと思います。うん、一生自己分析ですかね。はい、頑張ります。自己分析とか企業研究とかいろいろやり方について話しているノウハウ動画も旬ダイヤリーで上がってるので、よかったら概要欄から見てください。頑張ってます。チャンネル登録お願いします。チャンネル登録お願いします。コメントも返信するのでよかったらお願いします。お願いします。私現役就活生なので一緒に頑張りましょう。僕も頑張りましょう。あ、意味わかんないね。僕も頑張りましょう。私も頑張ります。はい、はい、一緒に頑張りましょう。はい、ということでこの動画がいいなと思ったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。せーの、じゃあ